おっと、もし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 、ジェフリー君今起きたの？もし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 、今起きました。お、行くね下に。今起きたんですか？はい。あれというか、この声はってことは、あ、今日満月ですか？違うんですよ、私が前回最後に起きてた日、はい、ちょっとそうだったんですよ。あ、なるほど。はい、そうなんです。いや、オーナー、はい、もう今日という日が終わってしまいますが、会いましょう。会いましょう。どちらにいらっしゃいますか今？こちらでよろしいですか？いや、ここにはもういない。あ、いないんですか？あ、ないんですよ。あ、そうなんですか。奇遇ですね、私もいないんです。あ、いないですよね。はい、私今オーナーが どこのマンションに住んでるか分かってないって。 あ、そうなんですか？そうなんです。一回なんか、あれだ、 BMC の近くでしたっけ？そうでもね、もうエントランスか、あのロータリーがある。そうです、うんうんうん、一軒家に今いるんで、もう帰ってないですけどね、全然。もう一軒家にも住んでるんです。そうな、え、知らない？あのプール付きのとこでしたっけ？そうですよ。あそこはもう覚えてないですね。覚えとけ。何かあったら家に助けに来てくださいよ。そうですよね。ほら、ここで、はい、よく ここ懐かしくないですか？懐かしい。あれ、どのドアだっけって言って。いや、そうオーナーいつも間違えるんですよね。ここですよね。あれ、そこでしたっけ？ここじゃなかったかな。あ、ここだ、本当だ。ここですよね。オーナーは大概、一個ずらしてこっちに行っちゃうんですよ、私。こことかね、ここで。そう。あの、覚えてます？うん。お嬢に、うん、寝ろって言って。あ、いましたね。で、我々二人がここでずっと待ってたら、お嬢がまた沖に出てきたっていう。言わんこっちゃないと。いや、懐かしい。いるぞ、来るぞって言ってたら出てきましたよ ねえ。あとあれですね、真城先生の偽物がここに来て、なんか我々に話してたような。あったここら辺でね。そうここら辺で、ここであなたを水鉄砲でいろいろやってた記憶も蘇ってきましたよ。あ、ここでやってましたっけ。そうで、ここで起きて2人で、で、はい、ガレージないので、はい、ここからこっちに向かって歩いてたんですよ。で、こう、はいはい、この道を歩いていくと大体ボタリン様がね、大体いらっしゃるんですよ。くねっくねしながら、ね、そう、くねっくねしながら歩かれてるので、あ、ごきげんようなんて言って。本当に時間のね、かぶり方がすごかったですよね。いや、すごかった。当時ボタリンさんとの遭遇率やばかったです。やばかったですよね。おや、ウッドマンのお衣装は持ってます。あ、持ってる、はい、ここは相変わらずリー様のお家？そうとね。もう車から出る前からウッドマンじゃないか。何のサプライズもねえわ。いや、懐かしい、ね、そうだ、ここでちょっと待って、私もじゃああれに着替えるわ。あ、伝説の今日が衛星をつけた、あ、ダレウッドかっていう流れでしたね。
懐かしい。何でしたっけ、タートルネック船長でしたっけ。そう、タートルネック船長ですよ。あ、でちょっと色合い変わりました。いや、変わってないと思いたい。緑でしたっけ、中の人。緑だったと思いますよ。あ、でここに現れたのがニカリン。そっか、そう、向こうから降りてきたんでしたっけ。そうそう、え、怖いって、なんかあのそうそうそう、顔隠してるやつは大体危ないっつって二人とも隠してるっていう。そうで、あなたは、はい、私が私って気づかずに。そうですね、うん、全く気づかなかったです。なんかこう、いたてててててて、あっ、オーナーこの拳はこの拳はって言ってらっしゃいましたね。それ、そうですね、大丈夫ですか、オケが。いや、後で病院行きましょうね。あ、いや、全然全然。あ、しかもあれじゃないですか、ここに来たとき私、はい、スーパーパーマン、スーパーパーマン号の前身というか、はい、あのちっちゃい、ちっちゃい車、はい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 、あれ買ったばかりのやつで来たような記憶があります。ルパンカー的なやつですかね。あ、そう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 、あ、ルパンカーだったんだ。そうですよ。で、カスタムしてもらったのが、はい、今は今は亡きお店、はい、藤子様が勤めてらっしゃった、はい、ピワ、違う、JTS じゃねえ、PYC だ、 PY、 PY プロジェクト Y、 そう、プロジェクト Y、 プロジェクト、あ、じゃあ、プロジェクト山本、山本、はい、BY ですね。そう、あれ藤子さん、え、あれ、あれ藤子さん、あれ藤子様性別違うじゃねえかよ。遠目から藤子さん2人でしたね。ちょっと着替えて待っとこうかなと思ったけど、開いてそうじゃないですか。ああ、早い、早い、こんばんは、こんばんは、いらっしゃいませ。すいません、わざわざお忙しい時に開けてもらって。恐縮です。藤子様もですよ。うん、俺そんな白かったっけ。ええ、こんなもんですよ。あれ、でも言わんとしてることはわかるな。そう、なんか白い。ちょっとね、多分もう引きこもりになっちゃったんで、彼。そうですね。てかすっごいもん、背中しょってるやん。背中しょってる。UV 対策です。え、何しょってるの？ジェフ。え、あ、銃ですか？え、私には見えない。SMG。あ、だ、最近あれらしいですよ。車修理するときは銃らしいですよ。え、なんで？殴りだと飛んでっちゃうんで。飛んでっちゃう？あの、人にタゲが飛んで吸い込まれて。吸い込まれちゃうんで、誰か殴るのを防ぐために銃で。あ、そういうことなんだ。穴開けてます。それって。やっぱガンライセンス持って。そうですね。すごいな。ライセンス取って。で、一回一回。これ、お店の内装変わりました？え？これ、もっと、こっちの壁、元よりこんなでしたっけ？前からこうですよ。ウィーセイ、ん？ウィーセイブフード？そんなにマジマジと見たことない。あれ？え、ありましたよ、これ。でもなんかこっからのこう景色を見るとこの看板見えないんですよね。なんかすっきり、すっきりしたような、うん、気のせいでローストビーフを20個ください。かしこまりました。座ってくださいよ。サーブか。座ってくださいよ。すみません、ありがとうございます。いや、おめでとうございます。ありがとうございます。思い出をね、こう語りながら、だってほらジェフリー君、うん、今当たり前に座りましたけどね、はい、この椅子も当時はガッタガタだったんですよ。そうですよ。そうですよ。動かない。ここ、こう座ろうとしたらガタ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 ッつって椅子が、うもう全部倒れちゃって、あーってなる、あーってなってたんですよ。ルカラの武器のことで聞きたいことない。僕も行けない。行けないか。僕は行けなくなった。行けなかった。で、ジャンプして無理やり行けるよ。で、ここで入ってきて、行ける。来、行ってどうするんですか。あ、いや、いや、行けたって感じ。感動をね。感動。かわいい。で、ここでライアン様が銃口を向けられてて、はい、で、こっちに誘導されて、はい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 、私ここで藤子様と初めましてして、はい、
で藤子様がここで瞑想入って、うん、でジェフリー君は一華に殴られててよう覚えてますねだった気がするんですよね。なんかいやー、なんでお嬢に殴られてたんだっけな。なんだったかな。それ理由までは、ちょっと遅れてきますよね。おそらくそうだった気がしますね。そうですよね、ええ、うわ懐かしい。その時ダーマナ様に藤子様をご紹介いただいたんですよ、うん、この天使は信用できるから大丈夫だって、うんうんうん、あ、そこは抜けてる。なんでだろう。なんでですか。なんでだろう。1年経っても藤子さんのブラジャーがまだかかってる。そうなんですよ。下着がね、あれ水着でしょ。下着なんですかね。奥でしたっけ。まあどっちでもいい。さあどっちでしょうね。どっちでもいいみたいなとこありますけど。あっと、あ、はい、来た来た来た。ありがとうございます。F もこれ、 ありがとうございます。これはルファさんのやつ。あ、ありがとうございます。懐かしいですね。これ今エイトが開いてないんじゃないですか最近は。もう、うん、そうですね。確かにそうだな。これ藤子様に言えば買えるんですか。そりゃもちろん買えますよ。懐かしいこの紅茶。あれしましょう。いるときに顔見せに来てくださいよ。あ、わかりました。これね、そう藤子様のからその紅茶をいただいたのをダーマー様にね、はい、いただいて、それこそほらジェフリー君、うん、港の近くの、はいはいはい、でコンテナのね。そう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 。で、はい、この紅茶をいただいたときに、はい、なぜか飲み物じゃないって言われたんですよ。そうです。で、どういうことですかって言って紅茶をいただいたら、急に私がタバコ吸い始めて、そうそうそう、でジェフリー君隠して、こんな吸いから隠してって言ってあ、そんなことが。そうなんですよ。ポイ捨てはダメですよって。そうそうそう、ね、私がね、ずっと人に対してポイ捨てはダメですよって言ってたくせに、私がポイって捨てってちゃうもんだから隠して隠してっていう話をしてましたね。今はもう飲み物ですからね。そうなんですよ。あれ今となっては、あ、歪みだったんですか結局あれは。あれミス、私のミス。これね、今となってやっぱシャノールでやってるからわかるけど、はいはい、そういうことだですよねきっと。そうそういう登録ミスですよね。そうですね。面白いな。その日と同じかどうかは分かりませんけど、あのジェフリー君があの耳の、はい、右耳の上にこのなんですか、サメのタトゥーを。いや同じ日だった気がします。同じ日でしたっけ。あの、はい、タトゥーがもともと入ってなかったってご存知ですか藤子様。彼の右耳。いや私知らなかったです。このタトゥー実はこの町に来てから掘ったもので。はっ、そうなんですよ。で、うん、すごい一華とかに詰められてましたね。そうなんですよ。これもともとなくて、うんうん、で、まあ、まあとある女性とそのタトゥーショップに行って入れたんです。選んでもらって。デートじゃん。デートだったのかどうかで、その方のちょっとじゃあモノマネしてくださいって言ってやらせたら、絶対あのフィリピンパブのキャッチになるんですよ。嫌すぎ。ジェフリーさん、タトゥー入れに行きましょうよ。似てないんだよ。本当だ。まあヘスティアさんなんですけどね。ヘスティア様のね。ヘスティね。そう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 。はい、一緒に。そうそう、ヘスティア様と行ったっていうのを聞いて、なぜか一華がものすごい、ね、あれフンヌでしたね。もうね、激怒通り越してフンヌ。あぐられた記憶あります。確かなんで。いや、わかんないんですよ。多分一華的にはあれかな、なんか私たちの知らないところで女の子とデートして。何、まあ、何、完全にあれも、ジャイアン視点ののび太を殴る時の悪いな、その例え。ジェフリーのくせに、ジェフリーのくせに生意気だって。それいいの。ねえ、パパいるとよ、横に。いやでも確かにそんな感じのニュアンスもちょっと含まれてたかもしれませんね。あ、そこうずっと
ずっとパパのこと守ってたのに何デート行ってんのよみたいな。そうそうそう、あーまあまあそれはね、ジフリーのくせに。バオン。かわいい。ありましたよ。ありましたね。あの港も行かなくなりましたもんね。そうですね、コンテナの薬生成所のね、そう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 、そうなんです。懐かしいな。で、藤子様と遊園地に行って、あのその私のこの病気が発症したタイミングでいらっしゃった。うん。懐かしい。覚えてます藤子さん。あんまり覚えてないかも。どこって言いました？遊園地です、遊園地。そうだ。ああ今すごいずっとビヨーンって思い出した。そう遊園地。あ、なんかジェットスキーじゃない、なんかの施設がまだあった時ですね。はい、うん。あれな、結局何だったんでしたっけ？ジェットスキーで遊べるよみたいな。ジェットスキー。なんかありましたよ、なんか今はもうない、あのね、なんかスケート場みたいな、ウォータースライダー、あ、そう、ウォータースライダー、ウォータースライダーの逆方向、逆方向、客船がある方向に、あっちになんかありましたっけ、なんかありました、なんかありましたよね、釣りぐらいしか分かんない、釣り、なんかありましたっけ、今だからそのあ、あれゴーカートなんですか？ああ、あのでかい、そう、なんか紫色みたいなライトアップされた、ガラーンとした空間ですよね。そう。ありましたね昔ゴーカート。そうそうそう、あれがあった時ですから。あれ結局できたんですかあれって？わかんないです。私もわかんない。謎でした。おばちゃん車1台貸そうか、あの空いてるやつ。懐かしい。で会場レストランはまだなく。なかったですね。はい。まあ、建物はありましたけどね。ね。うん。うんうん、うわ、懐かしい。そうでしょう。今日はそういう話しかしてないんです。2人。うわ、やばい。最高中だ。なんせ1周年ですからね。そうですね。6月の14日。そう、14日がそうなんです。転入日ですね。ともう一人、ペトロ君ですね。うん、3人でいらっしゃったんですね。そうです、そうです。あ、今日ペトロさんいないんですか？そう、ちょっと声かけてみたんですけど電話つながらなかったのできっと来てらっしゃらないのかなと。おねんねだ。おねんねですね、きっと。確信って具体的に何時ぐらいですか？私、お二人と初めて会ったのは8時20分です。ちょっと後ですね。そう、後なんで。1ヶ月後ぐらいですかね。そうなのかな、おそらく。まあ私もすぐその町に来てすぐモズに入ったわけではないので、うんうんうん、確かモズに入ってからの藤子様なはずです。そうですよね、はい、その前にどこかで会ったことも確かなかった、ね、ないですね。いやー、なんか名前だけは聞いてたんですよね。あ、そうか。あ、そうなんですか。なんかこの町のいい女みたいな感じで名前が上がってました。はいはいはい。あれじゃない？あのその時まだ PY にいたからステートに名前あったりとかそういうのじゃない？ああ。ですかね。多分。いや。ああ。懐かしいな。懐かしいですよ。いやいや、私。うん。ケイトスもっとバカだったし。うん。そうですよ。なんかオーナーいなかったんですけど。うん。あのコスプレイヤーが集う店として、ああ、はい、お話だけね、はいはい、聞きましたよ一時期ね、うん、コスプレイバー8だったんですよ。いや1日2日だけの話ですけどね。なんかそうタイミング的にねそうなってしまったんです。そうなんですよ、どこ行ってないですから店主。店主がね毎回コスプレしてたらコスプレイバーで分かる。まあ確かに、はいはい、全然私置いてってみんなで盛り上がっちゃうからもうよくわかんない空間になるんですね。いやでもこの店本当に空間私すごい好きなんですよね。いやそうなんですよ、ね、うーん。私がやりたいぐらいですもんオーナーを。あら、うん、私はシャドールみたいなきらびやかなところ交代しますけどね。一郎こっちにあると品価そのありすぎます。
ルファスさんには。いやまあでもお店はやっぱちょっと汚いぐらいのねえ、ちょっとこのねえちょっと言い方あれですけど、ちょっと小汚い感じがでもすごく落ち着くんですよね。私はピシッとしなくてもいいみたいなところありますからね。テンションこんなんですし、いやいやいや、藤子様は洗練さ、でもなんでしょうね、藤子様は確かにこのエイトにすごく合ってるんですよ。そうなんですよね。でもこれ褒め言葉です、悪い意味ではなくて、なんかこういうちょっとこじんまりしたバーで、ショットバーでこうタバコふかしながらこう待って、こうしれっとこう情報をこう提供したりする藤子さんがね、入荷してくれたやつが、ショットガン持ってそうな感じなんでしょ、これカウンターの裏にショットガン隠してあるんじゃないかなって感じの。あったら怖いですね。いやでもなんかそういう感じが似合うんですよね。ないんだけどね。なんか、ええ、ないんですけどね。合うんですよ。なんでだろうね。嬉しい。謎大きいって感じ。謎ミステリアスだからかな。うん、今となってはもうないでしょ、謎は。まあ、よくこける人。あ、意外とドジっていうのは、ね、納得いってないので今のは却下ですあれ、いやでもなんか他の人から聞く藤子さんの印象と、俺ら目線の俺らが知ってる藤子さんの印象が違ければ違うほど嬉しいんですよね。それはそうですね、うん、嬉しい。てか私も割とそうじゃないですか、なんか。あ、それは分かる、うん、なんか多分私も身内の印象と外側の方の印象でだいぶ違うと思うんですよね。あ、だいぶ違うかも、ルーファスさんは本当に。うん、違う。私今でも、はい、冗談とか言うと、ルーファスさんってそんなこと言うんですかっていう、言われますもん。未だに言われる。未だに言われます。結構むずいらしいよ。結構そっち側の人なのにね。そうなんですよ結構誰よりもそういうのがあるみたいな。もうジョーク好みまくりなんですけどね、うん、ねえ、そんなこと言われるんですね。あとジェフリーって未だ間違われるし。いまだにあるんですかそれ。あるんです、ね、先日はキャプテン脇尾に、いや、やってますね、あれはネタみたいなやつじゃないですかあれ、ワッキーはガチっぽいな。あ、ジェフリーさん、アルバさんいや、ガチだ、ガチなやつだ。すいません、今頭悪かったです。いつもです、いつもです。それも本人おっしゃってました。あ、いつもでした。嫌すぎる解像度高くて嫌だ緑髪嫌だな。でも本当たまになんか悪気なく間違われるんですよね、たまにね。うんうんうん、なんかでも確かに私も以前何度か聞こえたことあるかも。響きなんですかね、名前の。どうなんですかね、やっぱなんかこの街来て思ったのが、はいはい、意外とみんな名前短いんだな。あ、確かにそれは、うん、あとね、日本から来られた方が意外と多いなっていうのも私は、うんうんうん、そうですね、だからね、カタカナ、あばばばばってなると、うん、わからんってなっちゃうんだろうね。そうね、たぶん。2人とも10文字ぐらいありますからね。うん、それこそ、ペトロさんも長いわよね。そうですね。後半が、うん。アルドベックですからね。アルドベック。で、私の名前、パノラマドライブ。長いわ。人さんの名前にケチつけるもんではないですけど。いや、まあまあ、イギリスから来てますから、まあ、必然と。そうですね。イギリスの国名が長いですから。イギリスの国名が長い。いただいていいですか。グレートブリテンおよび北部アイルランド連合国みたいな感じ。ああ、そういう意味でね。ああ、すごい合ってるかもわからないけど多分そう。いや。でもやっぱ2人一緒にいることがね、昔それこそ一緒によくいましたもんね。そうですね。そうですね。まあね、混ざっちゃうというか。ついつい間違えちゃうみたいな、あるかも。確かに。藤子様を見てたらタバコ吸いたくなってきちゃった。ちょっと行ってきていいですか。はい、どうぞ。すいません。いやー、でもここでの思い出って言ったらやっぱその私が犯罪をやるっていう決意をした時に藤子さんに悩みを聞いてもらったりとかしてたのはここで。覚えてるよ。ここだ。
いね。3時だったんだよね確かそれ。そうでしたっけ。で瞑想明けにパンさんに、そうだそうだ、いいなって、もういいなこのノリでって言ってですね。で表紙抜けする頃、おおいいじゃないかって言われてたね、うんうん、確か。なんかこうモズにいた時代の悩み事とか決定することとかはやっぱエイトが起点だったことが多かったですね。昔そうだったね確かに。うーん、いやー嬉しい限りで。だから私にとっても思い出の場所ですね。うん、嬉しいな。誰かの思い出の場所に自分のお店がなるってすごい嬉しい。あーやっぱそういうもんなんですかね。うん、いやなんか従業員がいないからお客さんとの思い出ばかりのお店だからさ。確かに大事にしているものだからね、うん、思い出がたくさんあるよって言われるとやっぱ嬉しい。えっとねなんかあの、うん、あれ江戸さんがいつかあのバイトに来るわよ。うん、誰ですか。江戸さん。ああここにですか。うん、ついにバイト取る気になったんですね。まああの正社員じゃないなら数日働くぐらいならいいよってとりあえず言っといた一回断ったんだけどねちょっと黒いかもしれないみたいな。あまあまあ私は大佐と呼ぶことが長かったんでまあまあ根津さんはねやっぱ接客業も上手ですし。そうね、一生懸命ですし、うんうん、ただいま賑わうんじゃないですか。いや別に今が賑わってないとは言わないですけど最近さ開けるとすごいいらっしゃってくれるのみんなお客さんが。だって珍しいじゃないですか。うーんレア感。うーんずーっと黒い人ばっかりびっくりしちゃったでしょ。シャノールもそうならないかな。うーん、まあ、シャノール私行くときいつもお客さんいるんですけどなんでですかね。さんと喋りたいと思ったらすげえ来るよ。藤子様の色化にきっと誘われて。ああ絶対違う。なんでですかね。招き猫ですかね。あ、まあ、タイミングでたので、ね、ただでもそういう方いらっしゃいますからね実際に。確かに、そうなんですか。その人が来るとなんか必然と人が集まってくるみたいな。うん、何の因果か集まるんですよね。まあ、分かりやすく言うとあのコンビニのレジに並んだらみんな並び始めるあれですよ。ああはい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 。分かりやすく言うとか、あなんかあるかな。なぜ対抗しようとするんです。思いつきませんでした。いやでもやっぱオーナーにとってはローストビーフが一番の思い出かなと思いますよ。まあそうエイトと言ったら、ね、ローストって初めてその食べ物をいただいた時に思わずね声が出てしまって、うん、覚えてる。ローストビーフ可愛らしい方だなって印象があるな。夏服をね多分ここで初めて着替えて。あはいはい、そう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 、ダーマー様にギャンだなってお言葉をいただいたような記憶があります。なんかよく思うんですけど結構やっぱルーファスさんとバンさんはこう洋服の好みが似てる。そうなんですよ、そうなんですよ似たような形のものを選んでたり。本当にそうなんです。最近特にひどくてですねひどいんだ。私が被らないようにと思って選んだ服さえも被ってしまうことが多いんです。おすごいですね。お二人ともおしゃれさんですから。ちょっとじゃあ被ってしまったんで着替えますって着替えてきたらパンツが被ってるとかね。色違いとか。仲良し。服の好みは本当に似てるんでしょうね。長いですしねお二人は。まあなまあ、うん、そうですね。まあ、服で言えば、うん、コスプレショーの発祥はここなんですよね。要はあそこの扉をくぐって着替えてここでお披露目するみたいなの流れができたのがここ
のよくマグちゃんとかもなんか遊んでたわ。ここ全ての元凶か。元凶ってやめてください。ちょうどいいんすかね。文化の発祥です、ね、あ、文化の発祥か。そうそう、物はいいようですよ。こちらで作られてたんですよな、調合ハーブって。え、赤と緑の。なぜそれをご存知。私いただきました。私もいただきました。あらららあら、ここは変なもんいろいろあるわよ。レアなものが、ね、レアなものがね、まあ、あの売れたりはしないので、ちょっと一旦見せる程度になっちゃうんですけど、はいはいはい、変なものいろいろあるんですよね。とりあえず売れとか。これ知ってる。ああ、はいはいはい、ありましたね。何これ。じゃあ渡しますね、うん、ちょっと待って。懐かしいなこれ。これでもこれ出回ってないんじゃないですか。これ多分出回ってないと思う。なんだこれ。これはあの某大佐が大佐でありえる。そう、そういうことか。これすごいレアじゃないですか。本当にレアですね。これ多分一番初めくらいに、うん、お作りさせていただいたものですね。へー、こけしかこれかじゃないですか。こけしかこれかハーブかくらいじゃないかな。こけしがすごいのよね、量が。ここもこけし工場みたいな感じ、ね、やめて、絶対他の人に言わないで。こけし工場って夜な夜な藤子に作らせてるから嫌、ね、だから絶対嫌だな。夜な夜なこけしにこう絵とか描いてる藤子さん嫌だな。嫌でしょ、こう、ね、一人。でも繊細な筆使いをなさりますよね、きっと藤子様は。手先器用なんです ね、本当に。え、無理無理無理、全然嬉しくないよ。全然嬉しくない。どうせ売るから今発祥中じゃなければな。あすみ呼べたんだけどな。あー、そっか、やっぱあすみはルファさんじゃないとあれなのか。で、ほら、私の親戚ですけど、今ちょうどね、風をこじらせてましたね、ファスミンが。心配ですね。ねえ。いや、いつかね、ママにね、こっち立ってほしいのよ、ね、ここに。ねえ、立ってほしいですよね。うん、いや、似合いそう、ファスミン。めちゃめちゃいいと思うんだよ。ちょっと、西部っぽいというか、この砂漠地帯に合った服装にしたいですね。そうか。インディアンっぽい感じですか。インディアン。いや、わかんない。インディアンではないんじゃないですか。なんかタコスも持ってそう。ああ。ちょっとこう革ジャケット、着て。なんかさ、肩のさ、はいはい、ところちぎってそうじゃない。あ、ちぎってそうですね。ちょっとダメージめっちゃ入ってる。そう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 。ウエスタンの荒くれ者みたいな。そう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 。すみさんね、いや似合うでしょうね。ねいやちょっとぼーっとしてきてもいい？あ、どうぞ。あ、すいません。いいや、お二人でお話ししてて。いや、なんだかんだ言って10分どころじゃなく、エイトに思い出しかないな。いや本当にそうですよ。あのそれこそあのライアン様が一人で捕まって行った、うんうんうん、あのね、エイトに警察が来て。あ、そうだ。そう、そんな事件もありましたよ。ありましたね。あの時まだ全然犯罪とかやってなくて、うん、市民のふりして出ていきましたね。そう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 。懐かしいな。私初プリズンでここで、うん、あの藤子さんが毎回配ってくれるその、はいはい、初プリズンのビール。あ、そんなのがあるんですね。あるんですよ。はいはい、もらって飲んだ記憶あるな。いや、そうですね。エイト。エイトは本当にいい店だ。いい店ですよ。うん。めちゃめちゃ。もうところもうともうもう振り向けばもうブラジャーしかかかってない。寝ます。すごいなやっぱ。おやすみなさい。お願
そうだ、タバコも売ってましたね。そうですよ。まだほら当時拾うタバコか、ええ、コンビニのね、ねえ、タバコか、それか藤子さんのタバコかみたいな、うん、今やタバコ屋さんがありますけど、うん、恥ずかしい。ジュフリー君ってすればニートさんって知ってるんでしたっけ？ニートさんって女性っていうぐらいしか分かんない。 その情報しかないのか。はい、そうなんだ。ただいま戻りました。あ、おかえりなさい。ニートちゃんあんまり関わりないのか。ないですね。一時期ごめん強制瞑想だった。今からかける。本当にダーマン様が鬱陶しそうにしてたのもご存じない？いやどうかな、分かんないですね。うちでもよくなんか小競り合いしてたよ、あの二人。ボスとそのニートちゃんが小競り合いするんですか？うん、そうね。まあ、どういう昔あのこんなに大型がたくさんあったわけじゃないのよ。はいはいはい。でお仕事とかなんか薬を作る前にエイトに来ていっぱい引っ掛けてからお仕事に行くみたいな文化があったのね。うん、うんうん。でその時に私とバンさんがここでお話をしてたらニートが来て、うんうん、なんかもう本当に近寄らないでくれみたいなことでよくしてたのを私は見てたわ。へー。当時自警団をやってらっしゃったんですね、一応、はいはい、自称。うん、あ、なんかなんか覚えがあります。それぞれ呼んで自警団の前にいろいろやってんのよ、あの子。今じゃ考えらんないぐらい。はいはいはい。半グレしてて、うんうん、でよくわかんない自警団やっていろんなボスになんか、うんうん、ちょっかいかけてね。ちょっかいかけちゃって、うんうん、アンブレラにシチュー引き回しの引きずり回しの刑みたいな言ってた気がする。、うん、ウィスカーさん勝ち切れちゃってみたいな、うんうん、そうだ。ジェフリー君だから言うんですけど、はい、もう彼女は今やもう立派なモズですからね。ええ、そんな方ね。どういう因果でそのモズに会える。あ、でもね、ニート様はちゃんとそのダーマン様に、はい、思いを伝えて、うんうんうん、ロケットランチャーまで用意して、おで、まあ研修を経て、おじゃあ一番最近加入されたって感じなんですか？一番最近、まあ最近近いんじゃないですか？うん、多分。何があるか分かんないですね、この街は。そうですよ。いがみ合ってた人がね、そうですよ。うんうん。なるほど、ね。まあでも、確かに私から見ても、ニートちゃんは本当別人になってるみたいな。うん。へー、うん、逆に言うとあれだけどね、昔ほど自由に見えないから、うん、大丈夫かなってのは、うんうんうん、ちょっと心配、フラストレーション溜まってないかなみたいな、うん、はあるかな。まあ組織に属すことでの悩みはあるかもしれませんが。なるほど。難しいですね。ねえ、難しいですよ。本当に藤子さん、すいません、10分と言いね、本当に。だいぶ長いしちゃってしまって。いや、もう全然大丈夫ですよ。いや、もうそろそろ、うん。行きますか。行きますかね。行きますか。たるるって、すごい。え？あ、え？え？あら、何の、押したなんか、あら、あら、よいしょ、はしたないですよ。え今日はこの後はどちらに行かれるんですか？まあもうちょっと巡ってそろそろもう街に戻ろうかなと、うん、思ってますよ。いいですね、そういうの。てかあのローストビーフのお代金って私払いましたっけ？そうですね、私も。今日はもうこんな日にお金の話やめましょう。よろしいんですか？もちろんですよ。てっきり請求書をし忘れ、私そびれたかと思って。いや、今日はわざとですよ。わかりました、ごちそうさまです。ごちそうさまです。どうぞこのとこまで。いえいえ、じゃ引き続きよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。大事にしないとね。
という一緒に街に来た人っていうのは、そうですね、うん、あ、藤子さんはそういえば、はい、あの私があのタイミングすごいバッドなタイミングでお伺いした時、あ、はい、あれちょっと気になるんですけど、また後日共有してください。あ、わかりました。なんか話してた方がなんか、うんうん、ちょっとね、はいはいはい、大物というか、今言えることは、これは一応バンさんには共有しているもので、はいはい、いろいろ話がまとまったら皆様にまたお伝えできればなっていう状態です。なるほど、わかりました。はい、あの私からもルファさんにちゃんとお伝えしますので、楽しみにしてます。はい、はい、ではでは、お世話様でした。はい、ありがとうございます。なんだそれは。オーナー、あ、ちょっと、なんだなんだなんだ、ぶつかった。なんですか、壁にぶつかってました。え、嘘。はい、私の目にはそう映ってないんですけどね。あ、ホットドッグ屋やってる。でもこの姿だもんな。この姿だもんな。いや、じゃあジェフリー君そろそろ送りますね。あれ、ジェフリー君、ん、ジェフリー君死んだ？ジェフリー君？もしかして強制瞑想いた？これじゃ無理か。といるんだよな、隣に。すごいな。生きてた、よかった。すいません。いえいえ、あのいきなり、はい、なんなん、ジェフリー君、ジェフリー君、あ、車ごと消えてしまった。